いですね。結構上の方まで源流を歩いてきたんですけど、なんと先行者の足跡を発見しました。誰かがもう釣った後ですね。魚はもう全然出ません。ここはきっと誰もまだ入ったことないようなところかなと思ってちょっと探してきたんですけど、お天気にも恵まれてもうマイナスイオンたっぷりで、こういうとこで釣りができるだけでも